中村獅童です。小川春樹です。ドラマン誰？ドラマン結構夏川春樹さん。トリガーも好き？ドラマントリガーハーテル。詳しいね。あ、嬉しいね。どう？そういうこと？ Z のショーを見に行ったもんね。これも好きなんだ。ああ、あ、そういうことか。カバー7。わぁ、篠さん、大好きなウルトラマン。僕、ゾフィーです。それも、あの、昔から。子供の時、一番好きだったのはゾフィーです。もちろん、セブンとか、あの、普通のウルトラマンも好きなんですけど、ゾフィーがやっぱりここの胸のデザインが非常にあのかっこいいな。すごゾフィーだ。ゾフィーだ。
冷たいけど気持ちいい。気持ちいい。スニルトラマン。スニルトラマン。これは。これは。パンパンパン。パンパン。シン・ウルトラマンのさ、メフィラスの衣装山本浩二君の使うよ、これ。あ、何これ怪しいでしょ。これ、これウルトラマンじゃないじゃん。これ、素晴らしかった。同業目線で見ちゃうんで、すごく僕超歌舞伎というものをやらせていただいておりまして、バーチャルと古典歌舞伎との融合の、若い方たちに向けてやって、もちろんお年寄りの方にも喜んでいただけるように作ってるんですけど、今日のショーはとても参考になりました。この年になっても本当に楽しめるし、やっぱりウルトラマンっていうのは永遠のヒーローなんだな。歌舞伎も熊取りして登場する役柄っていうのは基本的に赤い熊取りっていうのはヒーローなんですね。そういったところっていうのは非常にやっぱりウルトラマンの歌舞伎っていうのは通じるところがありますし、むしろウルトラマンの歌舞伎化っていうのもありなのではないかなというふうに思います。これ最後持ってるんですよ。
カロリーも好きだよ。レモンも好き。あれ？なんかポイント。なんかあった？なんでちょっと顔が見えなかった。うるさはいかがでしたか？今日楽しかったです。ショーが楽しかったです。いやもう本当にもう僕はまだ全然時間が足りないぐらいで、もう素晴らしいと思う。もうやっぱりこれ親御さんのが夢中になっちゃうんじゃないかなって思いました。買い物ももうすごい商品の幅が広くてたくさんお買い物させていただきました。なんかあれですよね、インスタ映えとか、これもなんか若い子たちなんかインスタ映えする場所がいっぱいあるんで、なんかすごい女の子でも楽しめる。うるさま来て